はい、おはこんばんちは、黒糖こと霧島奈央でございます。さて、もう皆さんね、見てもらうと分かる通りなんですけれども、後ろの壁とか何もありませんし、そもそもの話、僕が今まで撮っていた部屋とは全く違うかなと思います。そうなんです。僕、この度2020年4月から関東の方に引っ越しまして、新生活を送らせていただいております。まあ、なんで新生活を始めたかって言いますと、まあ、もうご存知の方はご存知だと思うんですけれども、僕4月からある学校に通いまして、まあ、それが代々木アニメーション学院という学校なんですけれども、その学校に通うことになっておりまして、そのために関東に上京してきております。動画形態とかそういうものが実質変わるかっていうと全く変わらないんですけれども、まあ、ただね、新生活が始まったよっていうのを皆さんに報告したいがために今こうやって動画を撮らせていただいております。ですので今後はですね、まあ、こういった形で動画を撮らせていただくので、また僕の動画をご覧ください。あとですね、今本当にいろいろと企画をしておりまして、知り合いと一緒にできたらいいなっていうこととか、そういうことも考えておりますので、またよかったら詳細の方は Twitter の方に流しますので、 Twitter の方をフォローしていただければなと思います。はい、ってなわけで、新生活が始まったよというご報告でした。まあ、新生活が始まったよって言っても、実はもう3日目なんですけれども 慣れるまで時間がかかりそうですけれども、今後とも僕、黒糖こと霧島奈央をよろしくお願いいたします。それでは他の動画の方もご覧ください。今日の動画は以上です。お疲れ様でした。黒糖こと霧島奈央でした。